月1話やっていきましょう。ぜひとも皆さんグッドボタン、チャンネル登録ボタンよろしくお願いいたします。ということでコメントで結構来ますね。かぐや様ジョニキ気に入ったんじゃないみたいな感じで言われるんですけども、気に入ったとかそういうレベルじゃないんだよね。めちゃくちゃハマったよ、ドハマりしたよ。ということでね、ここから2期を全力で楽しんでいけたらなっていうふうに思いますね。皆さん今後ともよろしくお願いいたします。ということで早速やっていきましょう。レッツゴー。来た来た、必ずあなたに言わせてみせる。まだ言わせなかったか。一気丸々使って言わせてないか。自分で言え、誰が見とんねん。ああ、何これ、どういうこと、何が起きてんの、誰、何これ、また告らせるためにしょうもないことやってんのかこれ。なんだこれは、赤い糸か、恋の赤い糸なのか、触れたら告白する的な。女性だこれは、女性だろ、誰だ、こんな忍びおったか。いや、おおったわ、こんな忍びおったわ。早坂愛、彼女は篠宮かぐやのバレットとして様々な無理難題に応える付き人のプロである。バレットすみません会長、これも全てかぐや様のため。ゴリラ、ゴリラカフェ、ゴリラカフェじゃねえや、なにこれ、ゴルゲオウ、だいたいこういう時ジョーなんだよね、ジョージアス、そんな中だっけ、ジョージアコーヒーみたいな、コーヒーなや、ゴリラってアホか。ゴリラカフェってなんやねん、外人が英語読めると思うねん。コーヒーのお味はいかがですか。うほ、まあ、ゴリラだけね、いつも通りうまいぞ、はい、不思議と速さだが、それは良かったです。何すんの、え、ライト、キラー、あ、やはりキラーだ。40秒経った、時計見たから、睡眠薬カフェインレスコーヒー、疲労は常に睡眠不足状態にある。3時間おきにカフェインを摂取しないと電池が切れてしまう重度のカフェイン中毒。その生命線であるコーヒーにカフェインが入っていなければ、あ、入ってないのか、必要、おやすみなさい会長。ああそういうね、それじゃあ次の作戦に。本日も毎度のごとく策略を用意してきたかぐやであるが、おっと、いきなり、いかがしましたか。なんだよ、早坂、アクシデントが発生した。心拍センサーでもやっとんの。いや、ええやんな、作戦変更よ。いい、前回の逆パターン、次の作戦を思いつくまでこの生徒会室に何人たりとも入れさせてはダメよ。かしこまりました、かしこまりました。第1話最初の主題、それは早坂愛の苦労である。そういうことね、防ぎたい、はいはいはい、なんか演出が凝ってんな。忘れ物、忘れ物、あ、一人目、篠宮さんすっごく機嫌悪かったな、人殺しちゃいそうな目してたし、表情一つ、表情も変えない。行動を予測し思考パターンを読み的確な介入をするスキルが求められる。おギャルモード、うまうまい、いや本当にすごいな。相変わらず早いんだよ、なんとなくギリギリ読めたけど、ギリギリ読めたけどギリギリ読めてねえんだわ。生徒会室誰もいないし、開いてないし、用事終わんないし、マジマンジてなわけで、暇人は図書室に集合。はい、みんな図書室に行くの、そういう感じ、暇人なの、うん、ああ他の人ね、なんかあのおっちゃんも協力してくれるんかい。おお、で次こっち、次こっち、こっちは厄介だよ。何これ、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 何してんのねえ、飛んできた球取って投げて、ドローンもやって、おう、おお、うまいね、導火線と一緒にビーッと展開が早いな。あーあーあああかわいそうに、そろそろ事を済ませた頃合いでしょうか。事を済ませたってなんやねん。ゲストの方に行かずとも膝の空くらいは、うん、だろうね、固まるわよ。何一つ変わってないし、うん、はい、本日の勝敗だろうな、かぐやの勝利。何を思ってる、これはこれで終わり。ああ、そういうことね、はいはい、うん、おう、恋愛相談、あ、またなんてが、俺にとってやっぱ恋愛の師匠は会長っていうか、なんてが、はそれはいいんだが、なんだそのどうしたお前、マジでマジで、いやまさかと思ったけど、恋愛の師匠なんつうのは一人しかいない、でもあまりにも変わっている、ところがどっこい、マジで。まあね、恋をするとお付き合いなんてすると大人になるって言うけど、こういうことなんやな、大人通り越してチャラくなったぞ。おお、すごいな。どうしたお前、チャラい。夏休み明け、男子3日合わざれば刮目してみよというが、それが夏休みの1ヶ月ともなればなおさらである。変わってる、中にはいろいろと経験を積み雰囲気が変わるものも出てくる。あるある、どうしたお前。
夏休みはもうあるあるです。その辺も込み込みで相談に乗ってほしいなっていうか。ちなみに夏休みで言うと、僕はね、あのお友達たちと一緒にみんなでじゃあ髪染めようぜって言って、あのお友達の家に集まって、よいしょってこうみんなでね家で染めてね、学校に行ったら誰一人学校に入れてもらえずに、あの夏休み終わった初日はみんな帰らされたっていう。何をしてるんだっていう、翌日には黒くなるっていう、何のためにやるんだっていうね。なんか夏休みってはっちゃけたくなるよね。いやまあアホです。その辺も込み込みで相談に乗ってほしいなっていうか。いやいやいや、構わんけど。レベルアップがすごいな。相談事なら僕席外しますけど。気にしないで、しゃべり方。君も聞いてよ、君も聞いてよ。でどうしたというんだ。いろいろ変わったな。もう今回も渚、彼女のことなんですけど。ちょっと下の名前で呼んでる。うまくいってるんじゃないのか。ああ、うまく？うまくって何ですか？まあまあっすね。会長、全然まあまあな顔してませんよ。こんなに順調でいいのって顔ですよ、これ。まさかとは思いますが、この人相談風自慢しに来てるんじゃないですか。確かに、確かに。この後真面目な話が来るに決まってるだろう。そう、期待したい。夏ちょっと上げすぎちゃったなって自覚があって、こんなにラブラブでこの先どうすりゃってなもんで、どうしたらいいっすかね。いや、窓から投げろ。自慢じゃないか。落ち着け。窓から投げろ。どうするつもりだ。つまり、次のステップへと進むために何かしらのきっかけが欲しいと。おお。だいたいそんな感じっていうか。窓から投げろ。窓から投げろ。もうこいつ行くとこまで行ってるんじゃないですか。はいはい。いやいや、まさかまさか、うん。あいつら付き合ってまだ4ヶ月で、そんな神聖な行いを。いやもう神ってる。神っちゃってますよ、あの感じ。恋の ABC。恋人たちが C に至るまで、高校生であれば付き合い始めて3ヶ月から半年の間が一般的と言われている。あ、そう。渚たちの交際期間は3ヶ月以上。夏休みというイベントもあった。バリってる可能性は十二分にあり得る。いやー、ほんで？夏休みって最高ですよね。会長も夏休みエンジョイしたんですよね。俺はひたすら勉強とバイトの毎日だったよ、うん、まあ最後だけ生徒会のみんなで花火見に行ったくらいで。ああね、はいはい、あれね、うん、それだけ。それだけ、うん、女の子とデートしたりして、はい、なんかすんません。会長、そのトイレットペーパーでどうするつもりですか。窓から投げろ。渚も生徒会に用事。そうだよ、かぐやさんにちょっと話があって。何？なんかエロい。バカ、そういう目で見るからそう見えるんだ。あの二人はそこまで行ってない、ただの勘ぐりだから。いや、これどんな相談だったら調べてみましょう。どうやって、どうやって。ちょっと僕ら生徒会室開けるんで、かけて待っててください。何すんの。いや白目、はい、いいですか。噛みってるカップルってのはですね、噛みってる二人きりで密室に放り込めばそれなりにアホな行動を取るんです。どこ情報やね。見ててくださいよ。あの、そこ通してもらえますか。あ、しみや、何やってるんですか。待て、あの二人が噛みってるかどうか観察して調べてるんです。え、あの二人そこまで。いや、思った、言おうとした、言おうとした。噛みってるって何ですか。三人に一人、三人に一人って言った。三人に一人。どういうことやねん。噛みってるって何ですか。おそらくこの場では神聖なる行いのことを指してた。チンチンや、チンチン。なんて言った今。ちょっと待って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 。セックセック。恋人つなぎ、これはどうでしょう。いやいや、恋人つなぎくらいなら初デートでもするやろ。こうはやらんやろ。初デートで恋人つなぎするんだ。やっぱり。まあするわよね。これは神じゃないですか。いやまだだ。10くらい3回目のデートでするだろう。3回目でするんだ。期待する。首筋に。おい。もはやこれは血液進行形で神ってると言ってもいいんじゃないですか。いや、うん、これから4回目のデートでする。4回目で。トーマス。3回目のデートでやるんですか。4回目だよ。何これ。トーマスいいの。痴漢者トーマスいいの。おお。なんちゃって。え、バレてた。これはだな。ごめんなさい、大人になった女。ちょっといたずらさせていただきました。大人になった女。私たち皆さんの考えているようなことはまだいたしてませんよ。ご安心ください。だいぶそうだよな。あそこまで行って大丈夫なの。もちろん。いや、わかんねえ。はあ、本日の勝敗へ。まあ、生徒会の乾杯。うん、なんか負けたな。私がポロッと強気でワイルドな人が好みって言ったら合わせてくれたんです。素直な人なんですよ。それで、それでテーブルゲーム部でスゴロクを作りました。だいぶ素直だな。そういうことね。自作ですか。かぐや様結婚したい。カードを列に並べ、それをマスに見立ててスゴロクするんです。ああ、結婚して。なかなか面白い発想だと思います。結婚結婚して多分子供できて人生ゲームみたいなもんやろこれ。多分それをあのゲーム上とはいえどもっていう話なんじゃないの。スゴロクからの人生ゲームじゃない、わかんないけど。名付けてハッピーライフゲーム。ほらみんなでやりましょう。あー、イエーイ。
本日の勝敗え？は？嫌な予感しませんから、はい、藤原初期が作ったゲームとか絶対まともじゃない、うん、ずる、はい、まともじゃない、部のみんなで知恵を出し合って作ったゲームですから。まあ、まあ、せっかく作ったのに誰も遊んでくれないってのは結構悲しいものですよ、まあね、お仲間君って本当はいい人だったんだねごめんね、今まで正論で殴るディーバイ男とか思っててそんなこと思ってたんですか。芝居でした。でも殴りやすいボディしてるのが悪いんですよ。仕方ないですね殴りやすいボディってじゃあ一回だけですよ。やったスゴロク。起源をたどれば古代エジプトまで遡る歴史ある遊戯。藤原たちが作ったゲームはマスこそカードであるが、要はお金を一番稼いだ者が勝ちとなる極めて近代的なスゴロクである。はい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 、じゃあ僕からやります。確かにやってそうだね、昔の人もこういうの。不幸マス、たまったマスのカードをめくってください。何が出る。交通事故イベントですね。もう一度サイコロを振って1が出ると。1が出ました。石神くん死にました。死ぬとどうなるんですか。何もかもおしまいです。最下位でリタイアです。なるほど終わり。皆さん気をつけてください。これ相当のクソゲーですよ。気づくの遅いぞ石神くんの運が悪いだけですからさて俺の番か。見せてください。はい、何を回した。放課後イベントってのが出たが、それは放課後に外で遊ぶか家で勉強するかが選べるイベントです。じゃあ家で勉強性格が出ますね、うん、そんな会長にはガリ勉カードをあげます。バカにしてんのか私はラッキーマスに泊まりました。なんだよガリ勉。ラッキーマスはラッキーなことが起こるマスですよ。かぐやさんは悪い男に騙されましたが、慰謝料に1000万円踏んだくることに成功しました。ラッキーだな。全然ラッキーではないんですけど。最終的なラッキーよ。終わりよければ。そうだね、確かにその後そうなるね。取り除かれて後続の人が追いつきやすいようになってるんです、うん、それはいい仕組みですね、うんうんうん、ちなみに藤原先輩は何を担当したんですか。私はイベントの中身を考えました。やっぱしみんなに申し訳ない気持ち持った方がいいですよそしてゲームは進行する。なんでだよ。白金はガリベンカード効果で一流大学に進学、はい、やるじゃん。かぐやはラッキーマスを多く引き当て現在所持金トップ。そして子供ゾーンを抜け大人ゾーンに突入。サンマスってなんやね去年。最初に思ったよりきちんとゲームになってるわね。これ作った人藤原さん以外はちゃんとした思考回路してるみたいねちょっと安心しました。だがこのゲームの本番はここからであった。こいつら気になるぞ、うん、ギガ子ちゃんって見えたどう。ギガ子ちゃん最初はテラ子だったが合格したギガテラバイトみたいな感じなの。マッキー先輩、先輩じゃないんだ。罰ゲームでああそういうことね丸を奪われた。あと藤原ちゃんという部員がいるのが可愛いなおもろいな。これは結婚マスですね。出た。一番近くのマスにいるプレイヤー同士が結婚します。結婚。結婚した二人は踏んだマスの効果を共有することになります。おお。結婚。まさに結婚。相手は一番近くにいるの私ですね。私会長と結婚しちゃいました。会長が結婚ゲームだったとしても落ち着きなさい。私これはゲーム内でのこと。やばい涙が。近日とごっちゃにしてはダメ。ちなみに他のプレイヤーはお祝い金として2人に5万円渡します。おお。現実のお金じゃないですか。いやごっちゃになってるんだよ。残した会社が成功1000万円を得るとはいえど出産マスですね。とはいえど子供が1人できました。とはいえど私この年のままになっちゃいました。お祝い金10万円です。だからリアルマネーはしまってください。会社が一部上場、1億円を得る。ラッキー。そしてプレイヤーは老人ゾーンへ。ああ。子だくさんになっちゃいました。これめちゃくちゃね、面白いけども、マジで大事なことやってるで、これ。いくら金を得ようが、大切な人が近くにいなければ意味がないっていう。確か俺前にもどっかで言ったんだけど、ハンターハンターでそういったような考え方っていうのがあったんだよね。なんかそこからのカードゲームっていうところにまた至ってっていうのでね、いくら自分がカードゲームでいろんなカードを持ってたとしても、まあ共有できる仲間がいなければ持っててもしょうがないんですよ。どんなにレアなカードでも共有できる仲間、じゃあ見せるとか交換する、戦う、ワイワイお話をする、そういった仲間がいなければそのカードゲームに意味はないんですよ。自分の持ってる、それと同じなんだよね。いくらお金が無限にあろうが、まあ、最初はうらー使うかもしれない。一人でうらーやって、でも家に帰ったら一人ってどう、ちょっと悲しくない、それって。っていうところではなんかね、面白い中になんか勝手にメッセージ性を感じる、そんな感じ。そしてプレイヤーは老
人ゾーンへ。小田木さんになっちゃいました。会長ハッスルしすぎじゃないですか。いやかましいわ。俺のせいじゃねえだろう。小田さんはすごいですね。どういうことだよ。グローバル企業の社長さんですもん。大成功じゃないですか。敗北感だよな。そうね、私は間違ってないわ。なのになんなのこの虚しさは。はい、老後になっても独身で、お金はあるけど幸せはない。そういうこと。私の人生って何なのかしら。そうならないように。熟年離婚まず。確かスティーブ・ジョブズもそんなこと言ってたわ。仕事仕事仕事、死に際には結局もっと家族との時間をみたいなことを言って死んでしまったみたいなね。とはいえどもその考えだけに行くと目先の仕事っていうところもお金っていうところも失ってしまうんで、バランス難しい。私の人生って何なのかしら。からの熟年離婚まず。夫の浮気が発覚。二人は離婚する。あらら。うわ会長最低。ゲーム内でのことだろうが。ちなみに夫は子供数かける2000万円を養育費として支払います。わお最悪じゃねえか。わお。あらあら。あらあら。おかわいそうですわね。おかわいそう。人の不幸でそこまで喜ぶから。はいはい違うんだよ。さて私は、うん、あれ？おお、これは一番近いところにいるプレイヤーは会長ということは、お、ゲーム内とはいえどこれはやべえ。私と会長が、俺と篠宮が結婚。もうしちゃえ、しとけ。ちょっと待ってください。もうしろ、現実でやれ。篠宮先輩は男性不信カードを所有しているので男性と結婚できません。その場合どうなるの？大 LGBT 時代到来。藤原先輩と結婚します。出た時代先取り。おーおー、さあ皆さん幸せになりましょうね。出産バスに泊まりました。どういうことや。子供ができましたよ。はい、どういうこと。どうなんの。また出産バスですよ。いやどうなんの。置いてなおですね。どうなんだよ。置いてなおだよって言った。置いてなおですね。置いてなお。わかんねえよ。難しいよ日本語。ゲーム終了。どうなったの。出産しまくってるよ。というわけで、ハッピーゲームの勝者はかぐやさん。さすがかぐやさん優勝。しがみひどい。こいしがみはねえだろ。ハッピーライフゲームの勝者はかぐやさん。目が死んでるよ。全然ハッピーな記憶がない。熟年離婚養育費。とても楽しかったですね。またやりましょう。二度とごめんだ。はい。気分のこの上げ下げ。楽しかったです。人を見てるのはね。はい、人を見てるのはね。藤原と結婚したら心が削れる。人にやらせる前にデバッグプレイはきちんとしましょう。そういうことだよね。現状運命甚だしいので、はい、サイコロの目を一つプールできるなど回避策を用意すると戦略性が上がると思う。はい、ここいい感じやん。約1年前。なんだ白金さん、この間誕生日だったんですね。覚醒前。ああ覚醒通過。あの日誕生日だったか、うん、忘れてたんですか。誕生日なんてここ数年祝ってなかったからな。おうおう、平日と変わらん。それとも来年はお前が祝ってくれるのか。まさか天地がひっくり返ってもありえません。おうおう。ところが誕生日まであと4日。ところがあんなことを言った手前すごく言い出しづらい。どうする。あもうエッフェル塔。これじゃ私が会長のことを祝いたくて仕方ない。今意図あった？え、ごめん、意図ないよね、これね、とことんやべえやつ。どう考えてもないよね。絶対やべえやつだよな、大丈夫か。これじゃ、私の会長のことを祝いたくて仕方ないみたいじゃない。年賀？俺らには見えねえのか。行祝わなくたっていいんですから。ダイヤモンド見えねえな。誕生日。わからん。年に一度訪れる特別な日。だが白金は経済的事情から誕生日に特別感はなく、自分から誕生日をアピールすることもない。はいはい、誰かが言い出さなければ、白金の誕生日が過ぎていくのは明白。おう。かぐやさん、悩み事ですか？うん。悩みといえばそうなりますかね。そうやな。うむうむ。ビバン！どこへ？5分後。このフォーチュンテラーチカがかぐやさんを占って死んでます。どうした？占い？どうした？はい、このサイトに性別と誕生日を打ち込むだけで、かぐやさんの抱えてる悩みをバッチリくっきり解決しちゃいます。こういうの好きだよね。好きだよね。第一、性別と誕生日だけで何が。誕生日？お面白そうですね。おぜひみんなでやりましょう。おお、はい、私の誕生日は1月1日。ようやったな。元旦生まれですよ。ふむふむ。1月1日生まれは。あなたはアレキサンドライトのような人間です。王の名を冠するこの宝石のように高貴でプライドの高い人物のようです。キューンアレキサンドライト。ハンターハンターだ。あったんですよそういうのは。グリードアイランドで、はい、この宝石は、はい、赤くも青くもなる珍しい特性があり、あなたは天使にも時には悪魔にもなるでしょう。おプライドで素直になれば幸せが訪れます。プライドが高い。まんま。ちょっと方向が、うん、違うよ違うよ。悪魔じゃねえよ。あ
でも合ってる。全然当たってないです、ね。ちょっと違うけど、ちょっと違うけど合ってるんだよ。プライド捨てで。藤原さんは確か3月3日のひな祭りです。うん、おお。あなたはろうそくの火のような人間です。うん、周囲を照らす熱は少しずつ氷を溶かします。その姿は献身、慈愛の象徴でもあり、これからも惜しまぬ愛を注ぎ続ければ願いは叶います。ですって。献身、慈愛、知らない人ですね。強欲と自己愛の間違いじゃ。僕もそもそも一家ですよ。太陽のようですね。なんでこんなひでえな。だって祝ってもらうとき絶対同時開催になるじゃないですか。石神君と一緒だったら。所詮占いなんて思わせぶりなことを言って受け手が都合よく解釈するバーナム効果でしかありません。ですが利用させてもらいます。次は会長の番ですね。誕生日を教えてください。俺はやらん。ちなみに僕は占いを信じる信じないどっちだと思いますか、皆さん考えてください。コメント欄に一回動画を止めて書いてください。信じると思います、信じないと思います、書いてください。書きましたか。はい、僕は占いを信じませんこれはですね、昔からですね、昔から学校行く時とかに朝なんかのリスが走ったりするじゃないですか。わかるでしょ、占いのやつで、あのなんかニュース番組でね。その時にいい結果だと俺は信じるちょっとすごいね、ごめんなさい。いい結果だと信じるんだけど、悪い結果だと知らねえよバカって言ってそのまま行くっていうそういうタイプなんですよ。で、ああいうなんかいろんなまあ占いとかであったりすると思うんだけど、なんとなくの俺の考えではいろんな方ってあるのかなって思うんですよ。人には人にはいろんな方があって、例えばだけどこれ本当に俺なりの分析で、音楽1個でも1個だけじゃ終わらない話なんだけども、音楽1個でも人のなんかその属性っていうのって出てくるんですよ。だから足し算だと思うんだよね。この音楽とこれとこれとこれが当てはまってるのであれば、ここのカテゴライズだよねみたいな、なんかそういったような物事の足し算っていうのが一つの占いの基礎なのかなと思っていて、でそれがじゃあ当たる当たらないっていうと考え方なんだけど、なんとか未来のことは分かんねえじゃん、その人がどう動くか。だけどもその人の性格っていうのはある程度当てれたりすると思うんだよね。で過去にこんなような失敗したんじゃないみたいなこともワンチャン当てられると思うんですよ、そういった法則をもとに。だから神秘の力ですドーンとかじゃなくて、俺なりにはそういった計算されたような法則があるのかなっていうふうに思うんですよね。で結果僕は都合のいい解釈をして、これは当たるぞと思ったら信じるし、悪いことを言われてるんだったら知らねえよバーカって言って突っ走るタイプですはい、こんな感じです。皆さんは、占いについてどう思いますか。信じる人は信じる理由、信じない人は信じない理由、コメント欄にはシャシャス。せい、占いなんて思わせぶりなことを言って受け手が都合よく解釈するバーナム効果でしかないだろう出た。いいえ、そんなことはないですよ。例えば風水は建築学や統計の要素が盛り込まれていて、でもこれは誕生日占いだ。誕生日ってのはただ純粋に生まれた日付だ、はい、建築学それに意味なんてあるかよ。いいえ、年に一度の大切な日ですよ。篠宮だけには一度俺の誕生日を伝えたことがあるんだがな。おう、記憶力のある篠宮が忘れる程度のものだろう。覚えてますよ。誕生日は9月9日の乙女座、血液型は O で、出生体重は 2118g でしょ。ちゃんと覚えてるのに。相当だな。これ人格診断だけじゃなくて相性占いもできるんですよ。一緒にやりましょうよ。これは絶対にやらない。やらない。なぜ人がノブレスオブリージュの精神で会長の誕生日を祝って、何の精神伝いま、人がノブレスオブリージュの精神で会長の誕生日を祝ってあげようって。知らん知らん、会長は私の誕生日も祝ってくれるつもりもないのでしょ。それは違う。白金とて朝の星座占いは食い入るように見るし、かぐやの誕生日もバッチリスケジュール帳にマークしてある。さらに言えば白金はそのサイトをすでにチェック済み、自分の人格も診断したし、相性占いも済み。いやいや微妙よかった。いやいや微妙は草。そして詳細が気になるんだよな。お互いのプライドが邪魔をして、もう指で大体想像つくけど、邪魔をしてうまくいかずに終焉を迎える可能性大だろうな。これは太じゃねえもんな大。そのプライドさえ捨てることができれば結婚、そういうことやろこれ。うわまんまこの占い全部当たってんな、やべえな。あなたは純銀、案外柔らかくへこみやすい草。この結果を篠宮に見せたくないがために、白金は自分の誕生日を固くなに言わない。はっはー、そんな事情が伝わるはずもなく。へっ、どっから声出してる。伝わらないもんだな。おう、どういうこと。会長は私に何か伝えようとしてる。おう、え、もしかしていや声や声、ビビりすぎやろ。私だけに誕生日を祝ってほしいんじゃ。違うけど
石神くん好きやわ。私だけに誕生日を祝ってほしいんじゃ。不正解。不正解だな。さっきからやけに不機嫌でつっけんどんなのも私が誕生日を忘れてると思っているから。すごい頭しとんな。違う違うな。そういうことなら仕方ないですね。そういうことではない。二人きりで誕生日を祝うなんて、そんな恋人みたいなこと。まあ年に一度のわがままですしね。仕方ないですね。溶けとんな。先輩どうかしましたか。なんでもないですよ。可愛い。エンゼルスマイル。心配してくれてありがとう。石神くん。エンゼルスマイル。困ったことがあったら何でも相談してくださいね。気持ち悪い。ひろがね生誕祭。かぐや単独で開催決定。じゃあいいじゃん。広がりやん。どこに行ってはくれないのか。結果カナリア不運、犠牲の象徴、出現に注意。まあこれもまさに当たってんだよな。やっぱおもろいですね。もうそういうとこなんすよ。もうかぐや様ね、気に入ってるとかそんなレベルじゃねえんだよ。もう超大好きです。はい、ということでね、今回こんな感じで締めていきたいなと思います。最後になります。グッドボタン、チャンネル登録ボタンよろしくお願いします。また次回お会いしましょう。 See you next time!